旅の締めくくりはこちらのレストランで。リカルド・カマレナ、ミシュランの星付きレストランで独創的な料理が楽しめると評判のお店。温かみのある店内でくつろぎのひとときを味わうことができます。でもこうおしゃれだよね。とってもモダンで、木の使い方がうまい。ね。オーナーシェフのカマレナさんは今バレンシアで最も勢いのある若手シェフです。可愛いお皿だな。シアスは素敵。おー、ズッキーニにのタル皮でタル。ズッキーニの皮、ね、すごい。スペインはすごくこういうの独創的なのは近年多いですよね。そうですね。うわ。こちらは牛肉のタルタルステーキをズッキーニの皮で包んだ目にも鮮やかな一品。一口いった方がいいのかしら。なんか。素敵。面白い食感ですね。このズッキーニのシャリシャリしてんだけど、中のタルタルだから、いわゆる生のもうマグロのようなお肉。うまい。続いてはヨーロッパではポピュラーな野菜であるアーティチョークのマリネとラビオリを合わせ、ローズマリーやマンダリンなどを散らした風味豊かな一品。すごくなんか香りがなんバレンシアの香りがしないですか。だからその本当にマンダリン、そのオレンジがね、あれ入オレンジですね。ってて、いただきます。ちょっとかかってるマンダリンがものすごく口の中でふわっと広がって美味しいですよ。うわ。チーズ。美味しい。すごく美味しいね。もう大人の味ですね。なんかスペインのイメージってもうちょっとナチュラルにわっと出てくるイメージだったんです。本当に繊細で。デザートはレッドベリーをふんだんに散らしたフレッシュミルクのアイスクリーム。すごいしっかりしてる。美味しい。何もかもうまいですよね。美味しい。綺麗ですね。このベリーのこの。なんかゴーギャンの世界みたいな感じで、この。まるでタヒシのような。色がそうですね。色綺麗ですね。使いがすごい。見た目だけじゃなくて本当に味も最高ですね。最高に美味しい。石田さん。はい。でも今回バレンシアどうでしたか。なんかすごく近代的なというか現代的なというか、すごく建築なんかの先に行ってる感もすごくそんなのが融合されてて、そしてそのリアドロどうでした。そちらにもありますけどね。ミシュランのこういった一つ星のレストランのインテリアに使われてるというのも素敵に置いてありますね。普通にあるっていうところがなんかいいですね。溶け込んでて。溶け込んでて。いや、私ああやって本当に工房に入って初めてこんな風に作られてるんだっていうのを見ると、もう物の見方が変わってしまいます。これはああいう風にこう大事に作られたんだなと思うと余計に愛着が湧くという。個人的に欲しいのがいっぱいあって困りますね。スペイン・バレンシアを楽しんだ2人でした。